地元東京の支部長にお越しいただきました、はい、市川健太選手です。ようこそお越しくださいました。こんにちは、よろしくお願いします。公務ともにお忙しいでしょう。そうですね、うん、まあ、だいぶでも慣れてきました、はい、その中でも成績も安定されてさすがですね。そうですね、A 級戦うまく走れてます。はい、はいはい、ところで今回山口健二杯です。はい、はい、山口健二さんといえばホームバンク、練習バンクは同じ松戸ですよね。そうですね、はい、はい、いろんな思い出がおありじゃありませんか。いや、もう本当にもう偉大な先輩で、もう、まあ、自分が、まあ、新人の頃は本当に、ね、当時まだ強いトップで走られてたんで、はい、もうオーラがすごくて、もう本当に近寄り、新人だったんでね、本当近寄りがたい存在ではありましたけど、はい、はい、でいろいろ、まあ、刺激もいただきました、うん、はい、一緒に練習されたり一緒にレースに出られたり、これまでどんな思い出があります？そうですね、練習は普段松戸で当時は一緒にやらせていただいてて、はいはい、レースでも何度か連携させていただいて、はい、先行させていただきました。うん、何か教わったことで印象に残っていることありますか？いや、もう本当にそのレースに対する気持ちですかね、はい、もう本当にその投手がすごかったので、うん、はい、まあ、その辺も気持ちの面をすごく学びましたね、うん、はい、すごい方ですよね、はい、はい、いや、市川さんもすごいですよね。そうですね、そういえばゴールデンウィーク の立川では、はいはい、優勝インタビューしましたもんね。そうなんですよ初めてのインタビューだったんですか、野球さんかと思います、はい、そうですか、そう、地元ということで、うん、すごく思い出深いです、はい、あの時は目標があってもなくても強かった市川さん。まあ、地元ってこともあったしね、もう何が何でもっていう気持ちがありましたね、はい、あ、地元戦ってやっぱり気持ち違うもんですか？そうですね、やっぱり気持ちは入ります、うん、まあ、もちろん今日お越しいただいたのも来月の、はい、立川の F1 開催では出場されるということで、はいはい、来ていただいてるんですが、それまでもまだ2開催ですか、3開催、2開催ですか、ありますね、はい、この真夏の大変な時期にどんな風に過ごしてどんな風にレースに臨んでいらっしゃいます？まあ、うん、ものすごくね今、はい、暑いので、たまたま今日は涼しいですけどね、まあ、体力の消耗激しいんで、本当に短時間で本当にこう集中して練習するってことを心がけて、はい、はい、そのあたりやっぱりベテランならではのいろいろ経験を生かしてってことはあるんでしょうね。そうですね、もう練習方法もいろいろ自分の、方法も分かってるんで、はい、はい、その辺はうまくやってますね、はい、食欲落ちたりしません？今のところ大丈夫です。どのもの召し上がってますよ、このベテランのこの体、うん、横から見るとすごい厚みなんですよ。パワーの、ね、源知りたいですよね、うんうん、も自分そんなにでも食べる方じゃないんで、選手の中では、はい、はい、結構小食な方です、はい、じゃあ何を摂取されてるんですか聞きたい聞きたい、私たちもね。そうですよね、うん、なん、いや、もう普通に、本当に普通の普通のご飯、ご飯、日本の朝ご飯、お昼ご飯、夜ご飯、そうです、そうです、日本の朝ご飯、目玉焼き、納豆みたいな感じです、はい、へー、なんかこう他のスポーツだと飯トレとかあるじゃないですか、うん、そういうのって競輪選手はあるんですか？いや、やっぱり食べることもトレーニングの一つだと思うので、はい、重要だと思いますね、はい、本当は自分ももっと食べなきゃいけないんですけどなかなか、はい、でもその普通の食生活で結果を出していらっしゃる、そうですよね、よりすごいって思っちゃいますよね、うん、いや、そしてレースの方もそうなんですが、公務の方もまたいろいろ東京の新人もたくさん出てきてお世話をするところも大変だと思うんですが、いい新人たくさん入りましたね。そうですね、うん、今回7名、はい、出てきたんですが、はい、みんなすごく強くて、活躍してくれてるんで本当に頼もしいですね、うん、はい、東京未来が。そうですね、はい、いつかは市川さんもその新人たちと走る機会もあるんじゃないですか。ぜひ一緒に走りたいです、ね、はい、でそしたら頼もしい新人を前にして市川さん番手で楽して勝ちましょう。本当にいつまでたっても自力で頑張ってらっしゃるから、ね、大変なことだと思うんですよね。さあ、そして9月3日からの立川 F1 でも自力勝負を見られるかしら、どうでしょう。
あもう基本は自力勝負で先行まくりで、うんはい頑張っているので、9月の立川でも、はいいいレース見せれるように頑張りたいですね、はいはい、優勝してください。ぜひまたインタビューさせてください。はい、はい、ぜひお願いします、はい、頑張ってください、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。